こんにちは、大塚拓磨です。さあ、もうね、気持ちは国立競技場に向かっております。はい、アビスパ福岡初タイトルへ、初めての国立に向かうアビサポたちの心境ということで、今回お送りしていきたいと思います。今、このタイミングでチャンネル登録をよろしくお願いします。今、ポチッとね、お願いします。ルヴァンカップ決勝前、アビサポ意識調査ということでね、先週ルヴァンカップ決勝前にしたアビスパサポーターがどんな気持ちでいるのかなということを、アンケートを取りました。その結果を発表していきたいと思います。それでは問1、試合をどこで見ますかというお尋ねをしました。その結果ですね、なんとですね 85.6% が国立競技場で見るというふうに答えておりまして、僕ねびっくりしました。これ 85%が国立に行くというね、びっくりしましたよ本当に。これね、どれくらいすごいことかっていうと、普段アンケート取ってるんですけど、例えば前回のね10月28日2万人プロジェクトの横浜 F マリノス戦の時なんですけど、この時に試合どこで見ましたかって聞いたら 76.7% の人がベススタだったんですよ。その割合を超えてるんですよねいやー、これはすごいですよ。浦和レッズがね、どうしても、まあ、ビッグクラブですし、サポーターの数が多いので、まあもう国立競技場はもう圧倒的アウェーになるんですけど、それだったとしてもですね、一応アビスパ的には、もう、ホームの試合以上に試合を見に行く意思がある人がいっぱいいるっていうことでして、はい。一説にはね、浦和レッズ側が5万人サポーターいるとしたら、6000人ぐらいなんじゃないかっていうふうにこう言われてるんですけど、ただ6000人ってね、だって普段、ホームの試合で6000人ぐらいしか入ってなかったりするんだから、そういったところ考えるとですね、めちゃめちゃアビスパ的には言ってることになるという、はい、アビスパ的にはもう全力で、はい、国立競技場に行ってるということで、あとは、ね、もうアウェーなんて当たり前じゃないですか。ね、もう、アビスサポそういうところに慣れてるし、まあ、むしろそうした方が燃える、はい、人たちなので、ね、僕も国立行きますけど、ね、赤だらけの中で一生懸命応援しましょう。そして、問2、アビスパは優勝すると思いますかという、はい、決勝戦勝ちますかという問いなんですけれども、はい、この円グラフが見たかっただけでございます。はい、優勝する 100%、素晴らしい。これ100人を超えるアンケートなんですけれども、全員が優勝するって答えてくれました。よかったー、もう。これ、これね、これもう円グラフこれできなかったら、これ、ね、かっこ悪いですからね。はい、そりゃそうっすよね。はい、愚問ですけれども。はい。ただ、やっぱね、一致するって気持ちがいいものです。はい。いや、一致はでもすごい。もう、誰もね、ミスってタップすることもなかったですね。よかったよかった。そして、今回のね、メインのテーマなんですが、アビスパへの応援メッセージ、ね、紹介していきたいと思います。札幌歴16年から20年の方、私個人は私用で国立には行けませんが、まずは全国のアビサポを国立に連れて行ってくれてありがとう。ただ国立行ったことに満足してるサポはいません。ここまで来たら必ずタイトル取りましょう。バモスアビスパということで。はい。もう、僕ですね、今回ちょっとペンネームを、お尋ねする項目を設けるの忘れまして、もうどんどん紹介していきますね。もうたくさん紹介していこうと思います、今回。ね、テンション上げていきましょう。私は福岡、嫁は埼玉出身ですが、夫婦でアビスパファンです。おー、いいですね。福岡 VS 埼玉の決勝カードは滅多にないと思うので、楽しみに国立のゴール裏に乗り込みます。勝つのはアビスパですけどね。あー、なるほどね。夫婦で。奥さんはね、レッズサポーターなんですかね。どうなんでしょうか。まあ、札幌期5年以下っていうことなので、まだね、ご夫婦でもね、サッカー見出したばかりなのかもしれないですね。来年のユニ売り上げが格段に変わる。その星のついたユニを着させてくれということで。確かに優勝したらね、ユニフォームみんな買うでしょうね。君が思うよりも僕は君が好き。どんなに苦しい時でも心の中にいつもいる。いつも俺たちは歌う。泥臭く、力強く、星に貪欲な挑戦者として勝利をつかみ取りましょう。愛してるっていうね、熱い10代以下の女性からもメッセージが来ております。いや、これ、そのままちゃんとになるような、はい、メッセージだなと思います。完全アウェーだろうが関係ねえんだよ。最後に優勝カップ掲げるのは、俺たちアビスパ福岡隊、やるぞ！いいですね。
国立で連れて行ってくれてありがとう。でもまだこれがゴールじゃない。声が枯れるまで応援します。ユニフォームに星をつけてくれると信じてる。俺たちの夢を乗せて俺たちを裏切るわけはないさ。しかもありがたいことにタサポでもアビスパを応援してくださる方やアンチ浦和レッズサポが来られると聞いている。そういう方も魅了するサッカーで多くの方に知ってもらいましょう。確かにね、あの決勝戦でアビスパらしいサッカーをして新しいサポーターをつかみたいですね。クラブの歴史も大切だけど、選手たちにとってそうは長くない選手人生の中で決勝に行くこと、そして優勝することは滅多にないこと。自分を奮い立たせて監督、チームメイト、サポーターを信じ全力で戦ってほしい。アビスパらしく泥臭く貪欲に何が何でも優勝するぞ。ああ、いいですね。勝ってみんなで笑ってみんなで泣きましょう。ああ、本当そうですね。小学生の娘と国立へ応援に行きます。あ、僕と一緒ですね。僕は息子ですが。娘の初ユニフォームは星のついたユニフォームと決めています。絶対勝てる。信じてます。おー、いいですね。2020年以降、確実に積み上げてきたから今がある。これからうまくいかないことがあっても、また積み上げていきましょう。これからが楽しみです。応援し続けます。ここまで来たら優勝するのみです。思い出作りに国立に行くわけじゃありません。必ずタイトルを勝ち取って、俺たちの街、博多にみんなで帰ろう。いやー、熱いコメントが続きます。ここまで来たら優勝を、どこで見ていようが関係なく、すべてのファン、サポーター、スタッフ、選手など関係者が一丸となり、必ず星を獲得してください。そしてみんなで幸せになろうよ。はい、どんな相手だとしても揺るがずにやってきた長谷部サッカーを貫いてください。最後の瞬間まで共に戦い抜きましょう。恐れることはない。ただ前に、前に前進あるのみ。精一杯声で支えるから、さあ掴み取りに行こう。いやー、元気出てきますね。はい。なんか勝てる気がしてきますよね。こんだけ応援メッセージ見ると。まだまだいきますよ。私はまだ好きになって半年だけど、そんな時に歴史的瞬間を見れるかもしれないことがすごく光栄です。どんな結果になっても思いっきりいつも通りプレーしてほしいです。星を取りに行こう。クラブに新たな歴史の1ページを刻んでほしい。福岡のスポーツシーンを一新できれば世界に進出できるはず。たくさん夢を目指してくれて本当にありがとうございます。幼い頃から応援しているクラブが決勝の舞台に立つ日が来たことにとても感動しています。今一生懸命に戦ってくれているクラブの皆様と、クラブ創設から今に至るまでクラブに尽くしてくれた先人の皆様方のおかげです。私もできる限りのことをして恩返しをしたいと思います。いいですね。星をつかみ取りましょう。こんな素敵な夢みたいなことを言えるなんてすごいです。ありがとうございます。ということで。そもそもね、こうやって、優勝に向けた応援メッセージをね、言えることそのものが幸せっていう声もね、はい、ありました。ぜひともですね、失うものなんて何もありませんので、ね、国立競技場で、まあ、選手もね、我々サポーターも一緒に、はい、頑張って全力をね、国立競技場で出し切りましょう。26年以上応援してる方もね、たくさんいらっしゃいますので、その26年分の思いをですね、国立競技場にぶつけて、はい、頑張っていければなと思います。相手はね、もう浦和レッズということで、もうこれ以上ないんじゃないですか。はい、これ以上ない熱いサポーターなので、濃度では負けないように、はい、頑張りたいですね。そして問い4、優勝したらあなたは何をしますかっていうね、ちょっとそういった質問も用意させていただきました。これもじゃんじゃん紹介していきます。国立で泣きながらちゃんと歌い続けますっていう、まあこういう方はね、おそらく実際に優勝するとたくさんいらっしゃるのかなと思います。国立で腰を抜かします。福岡帰ってもニヤニヤしてクラスで浮くと思いますってことで、10代以下の女性ってことなんで、はい、クラスで浮くっていいですね。はい、学校でもね、ぜひ布教していただければなと思います。優勝という味付けされた美味しいお酒を飲みます。このね、酒を飲むってコメントもすごい多かったですね。亡くなった同志の写真を持っていきます。シャーレと同じタイミングでその写真を掲げるっていう、こういったこともね、ありますよね。だから、まあ、26年以上ということで、アビスパが創設されてからもね、かなり長い時間が経過しております。まあそういった間にですね、この世からいなくなってしまったということもね、あるのかなと思うんですけれども、まあきっとね、このアビスパの今の状況っていうのは、はい、伝わってると思いますので、ぜひともね、まあ、こういった思いをお持ちの方もたくさんいらっしゃるので、優勝してほしいなと思います。こういうね、応援していた仲間が亡くなったっていう、まあ、そういった方のお話もね、よくコメントで寄せられますので、はい、そんな思いもね、今、生きているものはね、背負って戦ってるという、はい、ことですね。優勝したら、そのままお付き合いしてる女性と結婚しますという。なるほど。いやいやいや、20代男性、札幌歴6年から10年の、はい、方と、お付き合いしている方、心の準備お願いします。なるほど。もうね。はい。まあ、これはね、
もう勢いですから、まあぜひね、この優勝の勢い借りて、ね、成し遂げられたらなと思うんですが、はい。ね、まあ、別に、ね、優勝しなくても、ね、まあ勝負なんで、どうなるかわからないからですね、はい。結婚は結婚で、はい、進めてもいいんじゃないかなと思いますけれどもね、はい。とはいえ、まあ、優勝して、最高の結婚にしてほしい。はい。ぜひとも、ね、応援したいと思います。はい。また、ね、どうなったか教えてください。職場の偉い人が、アビスパが優勝したら、スポンサーなどもありやね、と言ってたので、めちゃくちゃ押します。なるほど。スポンサーですね。僕、まあ、一応、スポンサー企業の社長という側面もあるわけですけれども、5万円からなれますからね。はい。全然、ね、いけるでしょ。どうですか？そんなことないですか？はい。いやいやいや、ぜひね、スポンサーになっていただければ、僕に言ってくれれば、はい、こういった経緯でスポンサーになったよっていう取材行きますよ。はい。取材行くんで、ぜひとも、はい、よろしくお願いします。なんか、これが宣伝になるのか、こう、営業になるのかわかんないですけど、はい。本当ね、すでにスポンサーされてる企業の方とか、もし YouTube ご覧になってたらですね、取材行きますんで、ぜひお声掛けください。はい。アビサポ仲間全員に連絡して朝まで飲み散らかします。飲み明かすじゃないですか、相場は。ね。飲み散らかさないでほしいですけどね。はい。飲み明かしてほしいなと思いますけど、はい。なんか、家の中で、周囲に迷惑かからない程度に散らかしてもらえればと思います。初優勝記念セール買いまくります。ちょっと、ドキッとしましたけど、大丈夫？開催されますかね？初優勝記念セール。はい。ね。ホークスに関しては優勝しなくてもね、感動ありがとうセールっていう謎のセールが開催されますけど、アビスパに関してはこれまでもね、J1 昇格セールとか見たことないですし、J1 残留セールなんてもちろんないですしね。はい。J1 残留セールとかあったらみんなめっちゃ買うと思うんですけどね。残留した瞬間からね、残留セールってあったらいいんですけど、初優勝記念セールありますかね？はい。ね、岩田屋でアビスパ初優勝記念セールって、ね、やってほしいですけどね。はい。今の仕事の中でアビスパを発展させる企画を何らか立ち上げます。おお、ぜひとも、はい、お願いします。まあ、優勝したっていうところからですね、提案しやすくなるということも大いにあるでしょうからね。はい。寿司を思い切り食べる。お寿司がお好きなんですね。なるほど。いや、思い切り食べてほしい。はい。思い切り食べてください。なんつっていいか分かんないけど。はい。あまり興味がない実家の家族をベスストの試合に連れていく。なるほどね。優勝したっていう事実があれば、まあ、誘い文句もね、浮かびやすいかなと思います。まだ思いつかない。新幹線日帰り組なので、優勝セレモニーを諦めて帰らねばなりません。なるほどね。上がってくるポストに車内でひたすらいいねしまくりますっていう。めっちゃ追敗ですね、これね。はい。いやいや、いいんじゃないですか。はい。そういう方たくさんいるでしょうね。実際優勝したら、ユニを私服として着ていろんなところに行ってアビスパを日本全国に布教しまくります。ガチのお坊さんみたいな、はい、あと国立に来れなかったアビサポと祝勝会をします。なるほど。あとは箱崎郡にお礼のお参りをしたりする。真面目でもね、それでも国立に来れなかったアビサポと祝勝会っていうね、いやいいですね、うんうん、どうしよう、車をアビスパカラーに塗るマジっすか。ツートンカラーですか、ネイビーシルバー。はい。いつも2時3時くらいで買っちゃうユニを1時で買っちゃう。いや、1時で買いなさいよ、もう。学習して。別に優勝せんでも。どうせ買ってるんでしょ、2時3時で。2時とか3時とかで買ってたら届くのが遅れるんで、結局若干損ですから。はい。もう1時で買いましょう、それはね。はい。ね。切れる試合が減っちゃうからね、そのシーズンの。国立でもし優勝なんぞしたら、発狂し気が狂い、そのまま人知を超えた存在となり、神になると思います。いや、ならないと思いますけど、発狂して気が狂い、人知を超えた何言ってるんですか？まあでもこういう人いっぱいいるんでしょうね。もう神になった気分になったような方が大量に国立で生まれるんじゃないかなと思いますが。はい。多分嬉しくて帰り道スキップしそうです。かわいい。先ほど神になるって言ってた人の後で聞くとね、めっちゃ可愛く聞こえますね。はい。なんかこう、ちょっと、まあ、それくらいでいいのっていう感じもしますが、国立の帰りにスキップしてる人いたら、この方ですね。携帯キャリア変えます。そんな大事ですか？あ、そう。なんか転職くらいの勢いで言いますけど、はい、全然ね、携帯キャリア好きな時に変えれるんですけど、
au が、はい、いいかもですね。とりあえずは。ベススタで au だけ通じるんで、はい。ドコモソフトバンクだと通じないからですね。はい。当面は au が良さそうです。スポンサーになる。おお、いらっしゃいませ。はい。ようこそ。ぜひともお待ちしております。一緒にね、支えましょう。タバコやめます。それは やめましょうよ。やっぱ優勝っていうのがいるのか、背中押しで。はい。頑張る。なるほどね。シンプルなのいいっすね。まあ、アビスタも頑張ってるから俺も頑張ろうって僕も思いますよ、普段。試合見てて。はい。頑張りましょう。なもんわかるかっていう。いや、2位なんで、ここ。そんな怒んないでください。なもんわかる。もう、なんか優勝っていうこと想像したことなさすぎておかしくなってませんか？大丈夫ですか？ね。ここ任意回答欄なんで、わざわざスマホで、なもんわかるかって入力しなくて大丈夫なんで、スルーしていただければと思います。はい。トス駅をアビスパユニでカッポする。もういいって。もう、あんまり刺激的な、僕も採用しなきゃいいんですけど、はい。あんま刺激的なことは言わないように、はい、してください。まあでも、トス駅をアビスパユニでカッポするだけだったら、まあいいんじゃないですか。静かにカッポしてくださいよ。なんか、こういろんな人に睨んだりとかね、わーわー騒ぎながらとかはやめてください。もうただ歩くだけにしてください。はい、ルヴァンパーティー。ルヴァンパーティーね。ご存知ですか？ルヴァンパーティー。ね、ご覧の方。これなんですけどね。はい。沢口靖子さんが提唱されてるルヴァンパーティーですね。はい。たくさん女性が集まってますけど。これね、リッツパーティーの時代からね、やってる芸人さんがいらっしゃってね、僕それツボなんですよ。はい。沢口靖子がね、こう、リッツパーティーに勧誘するっていうネタがあるんですけど、会場なぜか全く受けてないんですけど、なんか、えらいクレイジーでね、僕見てると笑っちゃうんですよね。ぜひそのリッツパーティーの動画、概要欄につけてるので、はい。よかったら見てください。はい。ルヴァンパーティーね。絶対やってくださいよ。ね。楽しいかどうかは報告してください。はい。優勝した暁にはルヴァンパーティー。はい。ぜひやりましょう。ということで、もう、十人十色、いろんな思いがあります。ぜひね、みんなで8タイトルをつかみましょう。はい。国立競技場でね、6000人前後集まるということですから、ね、10倍くらいいるレッズサポーターに、ね、立ち向かっていきましょうよ。ね。で、とにかくサッカーで勝つということで、頑張っていきましょう。これ以上ない、ね、素晴らしい相手です。はい。一生懸命頑張って、初タイトルをつかみましょう。言い慣れない、このタイトルをつかもう、星をつけようっていう、このね、言い慣れない言葉ですけど、このね、あと1週間くらいでいっぱい言って、はい。決勝戦に馴染んでいきましょう。以上でちょっとこの動画終わりたいと思います。ありがとうございました。頑張ろう。福岡の福岡の福岡のベススタにベススタにアビスパアビスパ福岡をここを見に行こう見に行こう。